You're listening to Shibuya Cross FM。18時を回りました。まどかとひかるの姉妹でチャティータイム、今夜も始まりました。ね、もう9月も20日、もうね、あの秋のお彼岸入りですよ。早い早いね。やっと晴れたしね。そうですよ、最近ね、ちょっとずっとなんかこう梅雨が続いてるみたいな。夏短かったよね。短い、なんか夏もう本当暑いっていう夏が短くて、なんかもう、なんていうの、雨の時期が多くなっちゃった気がする。そうかもね。だから残暑もあんまり、残暑っていうほど暑くないじゃない今。そうね、そうね、あっという間です。あっという間です。きっともうあっという間に年末が来ますね、これ。あーね、そうですよ。もう知らないうちにお正月とか来るんだね。そう、もうお正月で明けましておめでとうございますみたいな。そうだよ、明けましておめでとうございます、本年もよろしくお願いしますみたいな感じが始まるんですよ、ね。来年にはね、コロナも収まっててほしいです ね。ちょっとね、このマスク生活がやっぱつらいじゃない。みんなね、それはもう皆さん思ってると思うんですけど、あのよっぽどね、秋花粉がとかっていう人以外は思ってると思うんですけど、そう、確かにね。それこそ今日9月20日は空の日でもあるらしいんですけど、なんかこう、なんていうの、外の空気を、秋のさ、金木犀の香りとかっていい香りするじゃない、なんかそれを思いっきり深呼吸するっていうのがなかなか少なくなってきてるんだよね。なんか息も浅くなるし、なんかこう、ああ秋だなっていう感じがこう顔で感じれないみたいな。そうそうそう、そういうのもあるなって思いながら、そうですね、来年はね、したいですね。あとは本日は敬老の日なので、はい、ね、皆さんちゃんと目上の方を敬ってね、敬ってください、はい、はい。おじいちゃんおばあちゃんもそうだし、ね、ね、お父さんお母さんもそうですし、はい、確かにね、そうですね、敬ってくださいね。まあね、あのやっぱ 遠かったりとか、今この時期だから会いに行けないとかだとね、ちょっと LINE なり、まあ、そうね、ね、電話なりするだけで ね違ったりしますからね、きっとね。はい、ぜひぜひ。もう口が回らない。マスクしてるとすごい喋りづらいんだよね。わかる。ちょっとね、これフェイスシールドにした方がいいかなって、ちょっと私たちも今日気づいて、ね、そう、ちょっとね、次回までには、来週までにはちゃんと用意したいですね。はい、はい。あともう一個、はい、お手玉の日ね。お手玉したことある？なんかね、ちっちゃい頃にだけど、もう小学校 3,4 年にはもうしてないね。だし、お手玉って今売ってるのを見ない。まあ、おもちゃ屋さんとかも行かないからあれだけど、あのさ、赤いさ、ちょっとちりめんの巾着みたいのに入って、こうシャカシャカしたね、いろんな色のね、あれが入ってて ね、で、なんかこう可愛い丸い蓋のついた、同じそのお手玉と同じ生地のあれでできた箱に入ってたりしたんだよね、昔。へー。で、おばあちゃん家とかにあって、こうね、やってたんですけど、今お手玉する人もいないだろうし、ちびちゃんたちがね。だし、売ってるのも駄菓子屋さんとかのちょっとしたおもちゃコーナーに売ってたような気もするんだよな。たまに駄菓子屋さんあるあって見つけると行くんだけど、かなっていうとこだね、なんかね、なんだかんだ。でも子供でお手玉できんのすごくないですか、いや、あれ結構さ、だってジャグリングでしょ。そう、変な言い方、ジャグリングの一つなわけじゃない。すごくね、それのなんか一番最初にやるみたいなことでしょ。うだって子供ができないよね、多分江戸時代とかそれしか遊びがなくて、お手玉とか誰かが作ったり、木の実とかをこうやって、ね、あれすごいよね、できてるのが。だって3つぐらいをさ、3つか4つをこう、そうだね、あれすごいよね。私無理、器用だよね、こうやって手にこう、そう、私もあのポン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 ってしかできない。いや、無理だよ。1個ポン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 で、2個でも無理でしょ、あれ。無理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 。結構大変で、意外とやってみるとさ
同じ位置にこう上げてないとその落ちてくるタイミングが変わっちゃうから取れないよね。ていうか3つとか4つどうやって回してるんってよくわかんないよね。でもさ、ちゃんとくるくるしてる人いるじゃん。ちゃんと回ってるじゃない、3つ4つが。 それを子供たちが平気でやってんのが、そう、なんか楽しいみたいなノリでやってんのが、変な言い方、今はゲームじゃない？でみんなさ、もともとは機械なんてできないはずなのに、もう機械万能でしょ、みんな、うん、だからそれと一緒で、多分当時はもうそれがゲーム感覚だったから、 あとほら、けん玉とかさ、そういうことなんじゃないのかな、きっと。すごいよね、こうその時代に沿った器用さになるみたいな。多分ね、すごいっすね。そう、そういうことなんですよ。お手玉できんの、ね、お手玉できるのね。すごいっすね。いやー、びっくりしますよ。はい、すごいと思います。ちょっとなんかやってみたくなる ね、話すると ね。はい、ではでは、ここで本日の誕生花ご紹介したいと思います。はい、もうね、もうだ、私もこれ大好きな花の一つなんですけど、マンジュシャカ、彼岸花です。はい、もうね、ちょうどお彼岸、秋のお彼岸入りですしね、今日 ね、はい、もう大好きな花で、最近なんかやっぱね、この時期になるとこうツイッターとか SNS で、白とか、白の彼岸花、まあまあ珍しいと思うんだけど、赤白で、あの、まあ、着色させてるけどブルーの彼岸花が出てて、そう、なんかキットもあるんだって。吸わせて、白い花に青い液体をこう水と一緒に入れて吸わせてブルーに、まあ、水色なんだけど、それもね、なんか涼しげで神秘的ですごい綺麗でした。絵みたいだね。うん、それは。そう、彼岸花とローズマリーですね。はい、じゃあまず彼岸花が、花言葉、悲しい思い出、諦め、まあ、ちょっとね悲しい意味もあるんですけど、でもあとは転生とか、再会、また会う楽しみ、あとね、独立、情熱、あなた一人を思うっていうね、もうまさにあの山口百恵さんのマンジュシャカの歌詞の通りじゃないですか。もうあれは本当一途な、ね、こう女性のまた純粋な思いだけど、なんかこう純粋だからこそ情熱的になりすぎた思いなのかなっていうね、歌詞なので。確かに、そう、まさにね、いいですね、もうマンジュシャカ。でもあの日本だと彼岸花っていう感じだけど、中国とかだと逆にあの天上、天国とかね、天上の花って意味もあって、逆に幸福の意味もあったりするから、一概にね、あの悪い意味でもないんですよ。結構ね、なんかおどろおどろしいって思う人も多いと思うんだけど、なんかちょっと地獄少女とかに出てくる感じ。確かにね、まあこう出てくるしね、そういうのにね、ちょっと和ホラーな、ちょっとゴシックホラーのアニメとかに出てくるじゃない、大体オープニングとかで彼岸花が散るみたいな、ね、こうね、咲いててね、回ってたりするよね。そうそうそう、大体そういう感じなんでね、はい、そしてローズマリー、ね、ローズマリーもね、可憐で綺麗なお花ですけれども、いい、ね、はい、若返り作用のある美容効果もあるんだって。へ、そう、薬草としてもあれで、あとはローズマリーはあの爽快で力強い香りがあり、まあ、香辛料とかにね結構使われるから、記憶や思い出の象徴としても親しまれてるそうです。あとはリウマチとかにもいいんだって。ね、意外とそういう、こう花とかね、葉っぱとかって意外とそういう効能があったりするから、皆さんこう昔のこうね、古代の人たちはそういう知恵を生かして生きてたんだろうなっていう。今もういろんなもの出回ってるからさ、ね、あれだけど、はい、ではじゃあ、ローズマリーの花言葉は、変わらぬ愛、記憶、幸福な結婚、静かな力強さ、でもね、一個悪い感じの悪徳っていうね、意外なのも入っております。ローズマリーいいですね。いいですね。はい、そうね、なんかお花なんか最近ドライフラワーとかちょっとね、お花もすごい前以上に気になるようになって、そうちょっとね、ちゃんとあの撮影とかも写真とかも撮りたいなとかって最近思ってるんですけれども、いいですね、はい、ではでは本日の1曲目聴いていただきたいと思います。まどかでアンブラスモア、ご覧ください、&聴いてください、どうぞ。
欲しい。はい、まどかでアンブラスモア聞いていただきました。ありがとうございます。はい、ではでは本日も映画ご紹介コーナー参りたいと思います。はい、ね、今日は何をご紹介しましょうか。はい、毎週はですね、また今回もディズニーなんですけど、これ、はい、私めっちゃ定期的に見てる映画で、うん、あのウォーリーって、あのロボットのね、うんうんうん、あるね、やつを今回は紹介します、うん、はい、なんかね、久々に見て思ったのが、これ10年以上前の映画なんだっていうね。2008年なんですよ。あ、結構前だね。結構前で、意外と前ですね。でもやっぱさすがディズニーだなって思うのが、映像がめちゃくちゃ綺麗で、そうなんですよ。なんかね、あとはね、なんか子供の頃見てた感じだと、やっぱなんかディズニーとかずっとセリフがあるイメージがあったけど、最初の15分か20分とかセリフがなくて、そんな長時間セリフないんだ。意外とちゃんとした人間が喋ってる感じの、あ、人が喋ってるなって認識できるまでが後半の、みんな人間が地球を汚しすぎて宇宙に旅に出るんですよ、うんうん、でその間にウォーリーたちが、ウォーリーのロボットが地球をきれいにしといてくれるっていう、うんうん、でも、うん、地球に帰れなくなって、地球が汚染されすぎて、うん、人間のせいで、で700年以上人間人類が宇宙で過ごしてるっていう話なんですけど、でもウォーリーは放置されちゃうってことでしょ。そうで、みんな壊れちゃって一人の、うん、残されて、うん、でも気持ちも持って感情がある芽生えたんですよ、ロボット。そう、感情が途中で出てくるんだっけ、ね、多分 ね、なんか知らない間に出て、うん、いろいろなものに興味持って、うん、なんかあの指輪とか拾ってみたり、なんか恋したりもするよね。そう、確かね、恋するんですよ。かわいいよね、イブっていうね、真っ白いロボットの女の子にね、恋するんですけど、うん、なんかね、ずっとセリフなくて、まあ、あの多少、うん、おーとかなんかバラバラぐらいしかなくて、うんうんうん、全然喋んなくて、うん、久々見ると、え、こんなセリフない映画だっけって思って。あ、そうなんですよ。ウォーリー自身も白かったっけ、なんかクリオネ、ウォーリーはなんか茶色の、うん、なんか汚いロボット。あ、そう、あ、汚いんだっけね。なんかウォーリーはもう、ずっともうずっと汚染されてる地球にいるから、うん、なんかもう汚れて汚くて、うん、そう、そうなんですよ。でね、あの1匹だけなんか虫がいるんですけど、うんうん、皆さんが嫌いな虫で、あのその虫とはなぜか仲良くして、あ、 G ですか。そう、 G です。あー、 G がペット で、うん、でなんか人間があのなんか落としててなんかお菓子とかをあげてるみたいな、でずっと暮らしてる。でそこに宇宙から植物を地球で見つけろっていう命令を言われたイブが降りてきて、その彼女に恋をするんですよ。かわいいね。いや、かわいいんですよ、うん、で なんか昔からさ、なんだかんだロボットに心が宿るっていう映画多いじゃない、うん、あの AI だっけ、うんうん、まあ、そうだし、あとなんだっけな、パッチ・アダムスの俳優さん、もうね亡くなっちゃったんだけど名前が出てこない俳優さんが、こうロボットの役なんでね、家庭用ロボットの役で人間の女性に恋をする話があって、あれなんだっけ映画、それね、なんだっけな、名前忘れちゃったな。そう、なんとかウィリアムズっていう役者さんだったと思うんだけど、なんか知ってるかもな。そう、それもね、すごいなんか結構多いよね、うん、やっぱね、うん、そうなんですよ。こんばんは、ありがとう。なんかね、ロボットが感情を持ったりする映画、意外に子供の頃から好きかも、ね、そう、結構いいよね。コナンとかでもありましたからね。コナンでもそういうのあるの？あの機械のコナンって言ったらさ、あのさ、全身タイツの黒い人のイメージしかない、ね、なんかあのカプセルみたいなやつにうん、うん、みんな乗って、うんうん、脳の中で体験するんですよ。でロンドンとかに行って、あの切り裂きジャックってジャック・ザ・リッパーを、はいはいはい、ね、そう、ね、捕まえるみたいなのがあって、それのプログラムのロボットが反論というか、それでみんなに脳に電磁波みたいな流して殺してやるみたいな、いうのありましたよ、こんなんでも。怖いよね。怖いよね。確実にさ、
あの体力的には負けちゃうじゃない。絶対無理だと思う。だから人間が勝てるのって知能だけでしょ、うん、ある意味ロボットだとしたら、うん、だからそれがバグって知能を持たれたらおしまいだよね。そうなんだよね。怖いよね。なんかこう知能を持つっていうロマンもあるけど、うん、ちょっと恐怖もあるなっていうのが。でもなんかね、あの健全なあのそういう何プログラムのあれで会話ができるって憧れるのは、うんうん、あのアベンジャーズのトニーのね、うん、アイアンマンの、あれはいいね。あれはいいよね。そうですよ、あれ欲しいね。ね、いつもね、うん、トニー様ってね。そう、トニー様ってかっこいいもん ね、 あれね。ああいうのマイあ、なんだっけね、あの機械の名前忘れちゃった。そう、忘れちゃった。そう、今私も忘れちゃいました、はい、なんかね、いるんですよ、ね、はい、ぜひね、あのウォーリー見てみてください。ウォーリーね、見てみてください、はい、そして私はですね、エスケープルームというね、はい、映画で、これはもうあのなんていうのかな、海外版怪人みたいな、うん、あの脱出ゲーム、いろんな職種の人とか女子大生だったりとか、うん、もうねすごい頭のいい女子大生だったり、いろんな人が集まってみんなで脱出ゲームをするんだけど、うん、実際にでもそれ死も関わってるから、うん、間違うと死んじゃうのね、ほうほうほう。でも賞金1億円だったかな、うん、1万ドルの賞金がかかった脱出ゲームなんだけど、実はそのゲームはその 5,6 人集められるんだけど、うん、無作為に集めてるのかなと思ったら、実は共通点があるのね、うん、なぜその人たちが集められたかっていう。でそれは今までの生い立ちというか、今までの経験上の、これ言っちゃうとネタバレになるから言わないけど、経験上の同じ経験をしてる人たちなわけ、あるとある同じ経験をしてる人たちが集められてリアル脱出ゲームをしていくんだけど、でも赤の他人でみんな、でその中で力を合わせたりも喧嘩をしながら、うんうんうん、でもあのどこの空間にこんなものあるのっていうぐらいリアルな世界の脱出ゲームで、結構ねずっとまあなんかいろいろ賛否両論はあるんだけど、うん、意見では。でもなんかあの結構ただハラハラしたいとかドキドキしたいっていう人はねすごくいいです。いいんですね。なんかバーッと見れる、あら、うん、面白いあのゲーム映画でしたね。そう、ちょっとそれが自分がもしも、うん、その映画を見て共通点の体験したらちょっと怖くなりそうだよね。確かに確かに、ちょっとね結構ねリアルな感じだから、ちょっと見てみよう。もしかしたらあるかもしれないなとか、怖いな。日本では難しいかもしれないけど、海外でめちゃくちゃお金持ちで土地があってだったら、これやる人いるのかなみたいな。マジか。なんかちょっと思っちゃった。まあさすがにね、さすがにあの非現実的な部分もあるけど、もしかしたらありえなくはないのかなっていうね、そういうの山とかに敷地持ってたりしたら、そういうのを考案する人がいるかもしれないって、ちょっと変な言い方、サイコパスみたいな人がやりかねないなっていうふうに思いましたね。はい、ネットフリックスで見れますので、エスケープルーム、はい、あとアマゾンプライムでも見れるのかな、確か、はい、見てみてください。はい、はい、ではでは、あ、間違えた急な正解。何正解したんだろうね、何にも正解してないですけど、はい、すいません、はい、はい、映画コーナーでございました。ではね、明日、21日は満月の日ということで、私の、楽曲でカバー曲で、はい、セレネというね、月の女神という意味なんですけど、そちらの楽曲聴いていただきたいと思います。はい、ではセレネ聴いてください。どうぞ。
はい、まどかでセレネ聴いていただきました。ありがとうございます。はい、ではでは本日もここでタロット占いコーナー参りたいと思います。はい、はい、週始めなのでね、皆さんの今週の一枚を、はい、としましたが、はい、はい、今週の運勢を見ていきたいと思います。はい、はい、今週の運勢は、ね、どんな1週間になるでしょうか。なるでしょうか。ちょうどね、なんか気温もいい時期で、うん、秋晴れがね続いていていいなって思うので、いいですね、いいですね、いい1週間になるといいですね。はい、どんな1週間になるでしょうか、はい、見ていきましょう。はい、はい、皆さんの今週の、はい、運勢は1、2、3、4、5、6、7、はい、はい、おザ・ハーミット、忍者のカードの逆ですね。忍者のカードの逆、はい、ハーミットね、こうカンテラを持ったね、ちょっと意味深なカードなんですよ。それの逆なので、そう、正位置だとね、またちょっとあの崇高なイメージだったり、あと単独行動とかね、ちょっと逆だとあの偏屈だったり、なんていうのかな、なんか物事考えすぎてこうちょっとね空回りしちゃうみたいな意味もあるので、なんかあまり考えすぎない方がいいよっていうねこともあったりするかもしれません。なんかちょっと悩んでることがあったりとかした場合は、意外と取り越し苦労だったりとかするかもしれないですね。ちょっと気難しい、気難しいみたいなね。なるほど。そう、うん、気難しい。あとはですね、そう、はい、そう、今はね、現状で言いますと過去の自分と向き合う時だそうです。そうで、向き合って、まあ、ちょっと物事が停滞する時期なので、逆にこう一歩立ち止まってちょっとね、うんうん、今ああだなこうだなとか、ちょっといろいろ自分と向き合って考えるのがいい時期かもしれません。そうで、あとは現実をねちゃんと直視した方がいいとか、あと過去に あの縁があった人とまた関係が復活するっていう意味もねあったりするので、いいですねそれ。あとはかつて失敗したことに再挑戦するのもいい時期でございます。あら、はい、うん、だからあの時はこうだったからとかね、言い訳はせず、うん、もう諦めることも大事だし、あとはいじけていてもダメですよっていう時期なので、もうね、もうやりたいことがあったら再挑戦してみるとか、うん、なんかこうはっきりさせた方が、あと自力で這い上がるのがいい習慣でございます。はい、ぜひね、いいですね、いい習慣にしてください。はい、はい、ありがとうございます。はい、ではではここでメッセージご紹介しましょう。はい、はい、いただいております、はい、ラジオネームひでひろさんからです、はい、ありがとうございます、はい、まどかさん、ひかるさん、こんばんは、はい、今回のテーマ、はい、あなたの幸せって思う時は、うん、僕の幸せって思う時はやっぱり美味しいものを食べている時、あ、好きなお寿司をカウンターで食べた時や、大好きなステーキを無我夢中で食べている時は幸せです、うん、あともう一つ、大好きなバンドをライブハウスやホールで聴いてるときは最高の幸せです。ワクチン接種も2回目終わったし、はい、マスクしながらでもいいからライブ行きたいなって。お二人はいかがですか。はい、ありがとうございます。メッセージ、確かにね、いや、なんかどれもわかるな、ね、どれもわかるな。あの美味しいウニを、本当に美味しいウニを食べたとき、本当に美味しいこうご飯を食べた時、食べ物ってね、やっぱ三大欲求の一つですから。いや、もうね、やっぱ満たされるよね、美味しいものってね。いいですよ。ライブも確かにそうだな、うん、なんか歌ってる時もそうだし、うん、好きなアーティストのライブ見に行ってる時もそうだし、うん、そう、だからこそなんか終わると寂しさがあったりもするけど、そうね、ね、ヒカルは何ですか。なんだろうな、日常生活だと、うん、お昼を、うん、ちょっと遅めのお昼を食べて、うんうんうん、お腹ポンポンになってちょっと涼しいけどあったかい時期に、うん、季節になってきて、窓が開いてて涼しい風のところで夕方にベッドの上で寝るのが、その時、ね、超幸せ。確かに幸せで、夕日がちょうどいいんですよ、あったかいオレンジの ね、そう、ちょうどね、木漏れ日というかね。そうですよ。いや、いいですね。なんだろう、舞台の
舞台の時とかにカーテンコールとかでさ、うん、みんなキャストさんと出て一曲歌ったりする時にキャストさんと顔を合わせて歌ってる時すっごい幸せ、うん、なんかなかなか話しかけづらかった役者さんとか、うんうんうん、あんまり関わりを持てなかった役者さんとちょっと打ち解ける瞬間ね、そうそうそう、ちょっと遠くで舞台上で目合って笑った時とか、うんうんうん、いいね、超幸せ、一緒にこう作り上げてきたなっていうのがね、より実感できるよ ね、 あとは何だろう、遊びだとディズニー、あ、ディズニーね、ディズニー行きたいな、久しぶりに。やばいっすよ、今年の D ハロはディズニーランドは全身仮装 OK らしいです、今年は。あ、そうなんだ、あれいつもダメだったの、なんか去年かなんかダメだったのか、なんか今年は OK ってなんか情報が出てましたよ、ね、行きたいな。 C はね全身仮装ダメらしいんですけど、そうそう、うん、ランドは OK みたいななんか情報出てたんで、今ねまだ規制されてるからね、うん、なんか水曜日のお昼だかなんか時間決まってて、うん、みんなそれめがけて撮るみたい、ちょっとそうチケット取ってみようかな、いやもう、ね、だいぶ先多分11月とかじゃないと取れないだろうけど、一回試したんですよ、うん、20分30分やっても入れなかったです。でも結構周り撮ってるのよ、なんかでもう2回も行ってるとかって人もいるから、なんかタイミングだったりなんかあるんだろうね、うん、そう、行きたいですね。なんか姉さんは、はい、あ、私ね、そうなんか時間もないっちゃないんだけど、はい、そうなんだろう、まあ、さっき言ったことだったり、あとはあれだな、仕事ですごい疲れて、うん、帰ってきてお風呂入って布団に入って寝るとき、あとはもう思いっきり遊んで一日中、うん、なんかいい疲れじゃない、うん、仕事でさ疲れるのも疲れるんだけど、うん、なんかこうなんか達成感あるじゃない、うん、でそっからお風呂入って、うんうん、あ、やっと布団みたいな時がすごい幸せ。いいね。なんか一人なのにだいたい布団入ってあーって言ってる、うんうんうん、そう、そうやって言いながら布団に入るみたいな。わかりますよ、そうそうそう、あれはね、日常で言うとそれが幸せかな。いいですね。うん、ですね。はい、はい、はい、では、ここでちょっとね、先週から始まった、はい、気になることの葉コーナー参りたいと思います。はい、はい、ちょっとね、明日ね満月でもあるので、うん、月が入るね、うん、四文字熟語をねちょっと調べてきたんですけど、はい、これが愛月鉄塔っていうね、うーん、愛月鉄塔っていう四文字熟語なんですけど、うんうんうん、月の光を愛すると灯籠の明かりを消したくなるっていう意味だそうです。うーん、だから特定の物事に対する愛情が激しいっていうね、うん、意味らしいんですけど、うん、そうだからなんかこうね、月がねこう明日多分綺麗だと思うので、皆さんねこうちょっと電気を消して見てみるのもいいかもしれないなとか、うんうん、すごい字も綺麗ですよね。ね、そう、愛に月に徹するの徹に光を灯すの、うん、灯すで、はい、四文字熟語でございます。あとはね、同じちょっと、いいですね、同じあ行で、まあこれでもみんな知ってるよね、愛縁起縁って聞いたことない、うん、愛縁起縁ありますね。そう、これはね、仏教用語らしくて、もともとは奇妙な巡り合わせの縁っていうね、人と人の気が合うのも合わないのも因縁という不思議な力によるということ。確かにね、なんかこう確かに何の感情も湧かない人と、なんか、うん、あ、この人好きだなっていう人と、この人苦手だなっていう人ってあるけど、うん、その嫌いでも好きでも感情が動く人って、うん、やっぱなんか愛縁起縁なんだろうなって、ちょっとね、人とのそういうつながり、今ねなんかこう人とのつながりとかもちょっとね希薄になっちゃってる時期ですけど、ね、うん、なんかねそういうご縁も大事にしていきたいなということで選ばせていただきました、うん、はい、はい、忘れないようにしないとね、ちゃんとね調べたから、そうですね、そうそうそう、忘れそうだな、はい、忘れそうだな、忘れないようにしましょう、はい、はい、では本日の3曲目聞いていただきたいと思います。はい、はい、まどかでディオサデアモール聞いてください、どうぞ。
まどかでディオサデアモール聞いていただきました。ありがとうございます。はい、はい、ではでは本日も心理テストコーナー参りたいと思います。はい、皆さんもぜひ一緒にやってみてください。はい、ではでは、じゃあ第1問目、友達の軽自動車で、うん、遠出します、うん、ツートンカラーに塗られた車の色はどんな組み合わせだったでしょうか。4択です。1、オレンジにブルーのライン、うん、2、ピンクにホワイトのライン、3、レッドにブラックのライン、4、うん、ブルーにイエローのライン、どれでしょう。友達が軽自動車、友達だもんね。はい、決まりました。決まった。ピンクにホワイトだろうね。そう、自分だったらレッドにブラックなんだけど。あ、絶対そうだね。そうなんだけど、友達だからブルーにイエローにしてみました。それも可愛いよね。そうそう、可愛いよね。ブルーと青の組み合わせも結構好きで、うん、私ちょっと話それるけど、昔中学の時にダンス部だったんだけど、うん、チア部になったのね、うん、でチアの衣装がブルーと黄色だったの。似合わないっていうね、ちょっとイメージ、ね、イメージが ね、 かけすごい爽やかな色で可愛いんだけど似合わなかったんです。はい、じゃあね、これは何が分かる心理テストかと言いますと、はい、選んだものであなたの気づいていない悩みが分かります。悩み、じゃあまず1番のオレンジにブルーのラインを選んだ人の悩みは、うん、自分らしさを失っていること。この色の車に乗ろうと考えるあなたはなんとなくやる気が出ず、自分らしさを失っている状態かもしれません。潜在意識は十分それを承知していて、あなたの心にエールを送っているのです。もし一緒に乗っていく友達を思い浮かべた人は、その人のことが気になっていますので、喧嘩していた場合は仲直りの努力をし、しばらく会っていないなら連絡取ってみてください。これから新しいことを始めるより、慣れたことを深めることで悩みが消えて解消につながるでしょう、というね。じゃあ、ヒカルが選んだピンクにホワイトのラインを選んだ人の悩み、愛を得られないもどかしさ。この色の車に乗ろうと考えるあなたは、うん、愛を与えても幸せを得られずにもどかしいと思っている状態かもしれません、うん、潜在意識はそんな焦りに競輪を鳴らしています。付き合う相手や片思いの人がいるなら、会えない時間が長くなって自分の気持ちが抑えられなくなっているのかもしれません、うん、
ちょっとねこうもやもやした状態はそのままに、これなんか読めないな、なんとか状態はそのままに、もっと周りを見渡してみるといいそうです、うん、はい。好きか嫌いかといった範囲を超えたところに飛び込んで新しい人間関係を作っていけば悩みはきっと解決するでしょう。ほう、うん、なんかすごい難しい感じが出てきちゃいます、ね、調べておきます。そうそうそう、はい、なんかちょっともやもやっとした時期がね続いてるみたいですけど、そうという全然わからない、はい、ね、どうなんですかね、はい、じゃあ次いきます、3番のレッドにブラックのラインを選んだ人はエネルギーが発散できない、やりたいことへのエネルギーが発散できずに滞っている状態です。潜在意識は存在を主張するあなたのパワーを必死に抑えています。とりあえず具体的な望みを口に出してみましょう、もしかすると人に優しくない環境や周りのイライラに振り回されているのかもしれません。広くて自然の豊かな場所に身を置いて深呼吸してみてください。きっと滞っていたエネルギーが放電されて体のリズムが整い悩みが解消されるでしょうっていうね、うん、なるほど、ね、大事ですね。そう、天気もいいしね、うん、やっとね。はい、そして4番、私が選んだブルーにイエローのラインを選んだ人は深刻に考えすぎていることです、うん、この車に乗ろうと考えるあなたは慎重を通り越して深刻に物事を捉えるようになっている状態、うん、潜在意識はそんなあなたの臆病さに危うさを感じて背中を押そうとしているのです。考えすぎて踏み出せない、あるいは何をしていいかわからなくなることはあります。ただ後悔するのが嫌で行動を起こせない負の連鎖に陥っているならそれは解決できるはずです。先延ばしにしていることから始めてみてください。そうすればきっと悩みは解決に向かうでしょうっていうね、うん、どうですか。でもねそうかもしれない。ちょっとね、うん、あのなんかライブがさずっとできてないじゃない、うん、でやりたいけど今この時期だしなとか怖いしなとかなんかいろいろ考えてたんだけど、うん、この間ねちょっと久しぶりにお友達が、うん、その対策をちゃんとしてるライブ会場でっていうので行ってみたら、うん、面白かったのがちょっと小さなそれこそこう、うん、ラジオの生放送の、うん、あのブースみたいな中に演者さんが入って、うん、お客さんがそのガラス越しにステージを見るっていうね、うん、ライブを見るっていう本当小さなライブハウスなんだけど、うん、でそれを見てでちゃんとでも音は外にちゃんと出てくる、うん、スピーカーでちゃんと生音を聞けてっていうのであこういうやり方だとできるんだなとか、なんかちょっとガラスでこういうねガラスだったらちゃんと見えるし、なんかさビニールだとなんかちょっと簡易的な感じがして嫌だったのね。だったらやらない方がいいかなって思ってたんだけど、もうそういう形のものが出来上がってる会場だったら、あ確かにいいなと思って。でもこのラジオ局みたいな感じ。そうそうそう。で、まあ、もうちょっと小さくて、うん、こう窓もね枠があってっていう感じなんだけど、うん、あこういうやり方もあるなとか、うん、なんかちょっと解決法が少し見えてきた状態もあるから、うん、なんかこう確かに深刻に考えすぎてできないできないじゃなくて何かこう新しいやり方をね考えたり取り入れるのがいいのかなって思えているので、うん、ちょっと当たってるかもしれません。いいですね。はい、いい感じだと思います。はい、はい、もう一個いけるかな、行ってみましょう、はい、じゃあ急に痩せた友人が実は知人から勧められたサプリメントを飲んでいるのと言いました。それを聞いたあなたは何と返答しますか。1、すごい効き目でよかったね。2、大丈夫？副作用はないの？3、そうなんだ、私も飲んでみたい。4、え、そのサプリ絶対危ないよ。さあ、どれでしょう。あ、違うのなんか。すごいホラーみたいな。もう危ないよっていう選択肢しかないじゃん。すごいホラー映画みたいになったよね。どれだろう。急に痩せた。急に痩せた友人が勧められたサプリメント飲んでるんだけど、それに対してあなたは何て言いますか？効き目よかったね。大丈夫、副作用はない？そうなんだ、私も飲んでみたい。か、そのアプリじゃない、サプリ絶対危ないよ。口が回んないんです。人によるな。友人との関係によるけど、でも副作用とかないの？ってなるかな。うん、私どれだろう。すごい、よかったねって言うかな、とりあえず。でそっから、でもどうなのってなんか細かく掘っていく。第一声は、よかったねってでこう急に痩せれたんだったらさ、
かな。それか危ないよって言っちゃうかもな、ね、そう。でこれはですね、うん、何がわかるかと言いますと、あなたのマウンティング性質わかります。なんかねマウンティングどうのって今多いんでちょっと選んでみたんですけど、うん、じゃあ一番の、すごい効き目でよかったねを選んだ人は、心の奥底では上から目線友人がサプリメントのおかげで減量できたと喜んでるのを聞いて、表向き話を合わせて共感するあなたは、そんなに急激に痩せるなんて少し慎重さが足りないのではと心では思っていませんか。友人を客観視して本音を言わないあなたは、目立つようなマウントはしないけどクールな印象は否めません。何を信じても個人の自由だからと他人に対して距離を置いていると、本音で語り合いたいとき相手がいないかも。オープンハートを心がけましょうっていうね、はい、気をつけます。オープンハート確かにそう、なんか個人の自由だからってちょっと思っちゃうんだよね。でいいって思って飲んでたり食べてたりとかすると、結構その人のさちょっとした洗脳だから離れないじゃん。だからもう、あそうなんだって、まあ、ちょっと大丈夫は少し言うかもしれないけど、あんまり説得しようとしないかもしれないな、ね、じゃあ2番の大丈夫副作用はないのを選んだ人は、知ったかぶりでマウントを取る。友人が短期間で減量できたサプリメントに対して何か副作用があるんじゃないかと疑うあなた、心の中では痩せて喜んでるけど、そんなに効き目があるのは何か裏があるに違いないと思っていませんか。友人を心配してストレートに質問をぶつけるあなたは、知ったかぶりでマウントを取る傾向があるかもしれません。ただ上からでなくなるまで、年長者のように親身になってアドバイスすることの方が多いかも。その時は慎重に言葉を選びましょう。でもちゃんと本音で言ってる優しさがあるってことよね。でも絶対裏あるんだろうって思っちゃう、ま、危ないっちゃ危ないもんね。確かにね、急に痩せたらね。じゃあ3番のそうなんだ私も飲んでみたいのを選んだ人は、マウント力はほとんどないです。積極的にねこう自分も摂取してみたいって思うあなた、心の中では羨ましい、自分も痩せられたらいいなと考えていませんか。友人に素直に同調できるあなたは、他人にマウントを取ることはほとんどないでしょう。相手を絶対的に信用しているため、その人の言葉を全く疑わないかもしれません。そのため影響力の強い人に支配される恐れもあるので、自分の価値観を見失わないよう気をつけましょうっていうね。確かにね、騙されやすいっちゃ騙されやすいかもしれないです ね、はい、確かに。じゃあ4番の、ね、そのサプリ危ないよっていう人は、ストレートな誠意にも毒ありです。はい、絶対危ないと警告するあなた、その心の内は知人の言葉を鵜呑みにして、体に害があるかもしれないのに痩せたから喜んでいるとはではありませんか。絶対という言葉を使う時点であなたのマウント力はかなり高いはず。対等に付き合って何でも言い合える関係を築くまでは時間がかかりそうですが、あなたの誠意は伝わるはずです。ただし自分が正しいという考えに固執しないようにしましょうっていうね、まあね、全部否定しちゃうと難しいですからね。そう、絶対、そう、あの絶対って言葉って難しいよね、絶対ってあるのかっていうのもあるしね。そうそうそう、確かにね、皆さん気をつけてください。サプリ、今いろんなのがありすぎてね、なんか美容とサプリと、なんかエステとかもいろんなのがありすぎて、何がいいかわからなくなる。本当はどうなんだろうかって、ね、そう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 、なんかどれが正解かがわからなくて、なんかこうリフトアップのなんだとかいっぱいあるけど、なんか逆にエステとか行かなくなっちゃって、もうわけわからなくて。わかる。そうそうそう、ね、ちょっとわけわかんなくなりますよね。はい、はい、じゃあそんな感じで心理テストコーナーでございました。ありがとうございます。はい、もうねあっという間にお別れのお時間でございます。はい、ヒカルさん何か告知はありますか？本日実は TikTok ライブをしたいのですが、うん、はい、ほら。お父っつぁんがなんか来るかも、ね、なんか急に ね急にいらっしゃるそうでね、もう毎週月曜日に連絡してくるんですよ。なんだろうね、あの月曜日に連絡とかなんか来ることが多いのね。急にね、なんかちょうど時間が空くのかな、うん、ラジオだって言ってんのに、ね、ちょっとその時間によりますね。ヒカルさんもね、そうなんですよ、はい、月曜日って、はい、で毎回忘れてるもんね、あの人、あそうだったみたいなね。そうなんですよ、今日もそうでした。そうそうそう、なのでその時間配信ができれば、まあ、できればやりますっていう形ですね。、はい、遊びに来てください、はい、最近新しい TikTok は撮ってないの？
なかなかね、あの音源を何を使おうかなっていうね、うん、あ確かにね、なんかいっぱいあるよね、あの踊るやつは。でも私がやってもなみたいな。え、でもみんな結構さ、ふざけてさ、うん、あの踊って撮ってたりするじゃない。あどうなんだろうね、うん、なんかあの真面目にしっかり撮ってる人、こう、うん、おしゃれな感じで踊ってる人とがっつりふざけちゃってる人といるから、うん、そう、まあ、私はあのリズムがただ単に踊ってる人のリズムが好きなだけ、ね、いいよね。そう、でもね、見つけるとね、見ちゃうの。太ってる人を集めてみんなでぶつかりながらやりたい、ね、確かに可愛いね。ちょっとね、こうお尻を振る仕草とかあるからね、みんなぶつかりそうでね。ポムポムしてるやつね、そう、はい、ね、それも、はい、ちょっと何かね、新しいのだったら見てみてください。はい、はい、まあ、私は特に告知はないので、うん、まあ、インスタグラム結構ね、あのいろいろアップしておりますので、うん、インスタグラム、あとツイッター、うん、はい、いろいろチェックしていただければと思います。はい、はい、そんな感じでそろそろ本日もお別れでございます。はい、またね、来週、27日もう末ですね。はあ、あっという間に、あっという間ですよ、今月も終わってしまいます。はい、はい、9月もね、またよろしくお願いいたします。お願いします。では本日もまどかとひかるの姉妹でチャティータイムでした。バイバイ、また来週、アディオス。